高額かつ数十回にわたる XRP と XLM 送金が確認。大口の送金状況をブロックチェーンのデータから追跡する BOT、ホエール、アラールとの報告で、ビトレクスとアップビット間で大量の XRP、リップルと XLM、ステラの送金が行われていたことが分かった。各通貨ともに1000万単位の送金が数十回にわたって行われた。今回考えられる可能性としては、ビトレクスのメンテナンス関係、XRP 関連でテスト送金の2点が挙げられる。アップルの CEO ファウンドは、今も BTC に楽観的。世界有数の IT 企業アップルの共同創設者オズナイアク氏が、仮想通貨ビットコインに関する見解を語った。ビットコインを売却したことを明かしているオズナイアク氏の関心は、実用面にあるという。今回も、その考えを一貫し、あくまでも将来の巨大な価値の創造を見ていると発言。ビットコインに対して投資家としてではなく、世界の国々の中でビットコインを利用し、その実用性を試しているとした。世界規模の金融ネットワークに仮想通貨事業者が初めて加盟。ニューヨーク州で仮想通貨事業を展開するゲミニが、世界最大規模の金融機関ネットワーク BT ガジアンズクラウドに参加したことが分かった。日本取引所グループを含めた各国の主要証券取引所も加盟するネットワークで、仮想通貨業界では初の事例となる。ロシア、仮想通貨の規制策定。ロシア連邦のプーチン大統領が連邦議会に対し、7月1日までに仮想通貨に関する法案を提出するよう期限を設けていたことが分かった。大国ロシアが仮想通貨にどのような姿勢を取るのか注目が集まる。XRP のエトロ取引数が全資産中5位に。200カ国に300万ユーザーを抱える総合投資商品プラットフォームエトロが公表した最新データで、 XRP の取引数が時価総額90兆円のアマゾン株を超えるなど、欧米での仮想通貨人気が明らかになった。